しもーし。もしもし。お久しぶりです。非常にお久しぶりでございます。エニートミコの桜ミコでーす。あーミコちゃん。いつぶり？ホロライブ幼稚園。なんかあんまり詳しくないんだけど、格闘ゲームをしているじゃない。あ、そうだった。ウイママ作ろうかなとか言ってなんか調子乗ろうとしてたんですよね。全然いいですよ。え、いいの？いや、全然いいよ。ウイママ、ウイママ尊敬。スバちゃんと戦わせたいもん。え、もうボコボコにしますわ、スバルを。あ、なんか他にキャラデができるタイプの戦うゲームやってなかった？あれ、なんていうの？あー、やってますよ。なんかあれでシグレウィンのふりをした誰かがミコちゃんと戦ってて、すごい再現度高くて、しかもめちゃくちゃ強いかな。いや、私がめちゃくちゃ強くなってると思って。え、でも、ウイマママジで強そうだよ、なんか。まあ、まあ強い、強い。ミコちゃんよりかは少なくとも強い。お、ウイママ？お、やるか？舐めてんのか？あ、そんな赤ちゃんに見せていいのかなって感じなんですけど、今配信画面って見れたりしますかね？あ、なんか見えるな。なんか、え、これってうちのホロライブのマリンが、これ、わかる？やってたやつですよね。あ、これ。はい、わかりますよ。どう思う？どう思う？かわいい？うん、かわいい。なんか、よしよしよし。右側がすごいことになってるけど。いや、でもミコちゃんはね、こういうのきっと大丈夫だから。体勢はあるっちゃありますけどね。だってね、なんか、エロゲー。どうしよう、マリンとかいるかな。そうだね。そうね、エロゲーもやってたし。あ、すいませんね、うちの宝生マリンが。大変申し訳ございませんね。逆に見てほしいものがありまして。はい。はい、これなんですけど。何ですかこれは。え、撃てー。ウイビーム。え、ちなみにさ、ミコちゃんさ、シグレウィンに催眠かけるなら何する？いや、ちょっと大空スバルのお洋服を着て、はい、なんかこう、ウイも女の子なんしよって言ってもらいたい。ねえ、それちょっとスバルの持ちネタだから。楽しみにしてますよ。じゃあ、次回コラボの時にやってくれるんだろうな。ドキドキするな。ちょっとミコちゃんとのコラボが大きく遠ざかった瞬間を感じましたね、今。なんでだよ。なんでだよ。あ、でもミコちゃんともコラボはしたいよ、久々にね。え、したいしたい。タイマンでボコボコにしてやりますよ。タイマンで。え、ミコボコボコにできるよ、今まで。今もあれでしょ、どうせゲーム下手でしょ。いや、さすがに、ミコちゃんにはさすがに。勝てるって。おい、こいつはボクシーに行っていいか。おい、赤ちゃんには勝てるって。舐めてんだけど、完全に舐めてるんですけど。ボコボコに。まあ、覚えてるよ、ウイママ。いや、お忙しい中ありがとう、本当に。こちらこそ、誕生日おめでとう。また喋ろうね。またウイビーム打ってね。バイバーイ。バイバーイ。